こんにちは、破産寸前の漁師正人でございます。で皆さん、私ですね、12月1日から戦車漕ぎ網漁、聞き馴染みのない、言葉だと思うんですけど、そういった漁を行ってます。でまあ魚を取ってるわけなんですけど、あのウイルスのせいでですね、とにかく魚の値段が安くて、全国の漁師さんね、本当に売り上げが上がらなくて困ってます。でそれに加えて今年の戦車漕ぎ網漁で取る魚がですね、本当に少ないんです。でその漁の様子は皆さんこれからお届けするんですけど、この漁はですね、あの超高級なカニを狙って取るような漁法になるんですけど、その、カニが本当に取れないんです。その魚の金額が安いのと、あとは漁獲で取れる魚が少ないっていうダブルパンチ食らってですね、破産寸前でございます。でそんなやばい漁をですね、今日は皆さんにお届けしたいと思います。簡単に言いますとですね、その戦車漕ぎ網漁というのは、この鉄の枠をですね、海底、ここだったらそうですね、2、30メートルのところに放り込んでね、この船でこれを漕ぎます、でこれにはこういった網がついてます。でこの網は2つつきますね。この左右に2つこのようにつきます。ちょっとね、破れちゃってますけど、あんま気にしないでくださいね。最後はこの袋のね、一番底の部分にいろんな魚が入るんでね、ぜひね最後までご覧ください。そしてですね、上を見てもらうと、この鉄の枠はワイヤーでつながってます。ワイヤーでね。でこのワイヤーでつながって、最後はこの船で漕ぐんですね。海底を這うような状態になるんですけれども、ちょっとね横から見てください。はい、横から見るとですね、まずこれはですね、ソリッと呼ばれるんですけど、スキーの板を思い浮かべてみれば分かりやすいと思います。で横から見るとですね、こんな感じになります。で実際ですね、海底はここになりますから、この爪がですね、海底に埋まる状態になりますよね。でこのね、爪が非常に大事でして、この海底に埋もる部分の長さだったり、このですね、爪の角度だったりが非常に大事です。で私はですね、まだまだ全然ひよっこ漁師ですので、他の先輩漁師さんたちに教えてもらいながら、自分なりのですね、経験を積んでる状態ですね。で実際これを漕ぐとですね、この中にね、魚だったりカニが入ります。でここの幅はそうだな、20センチぐらいですかね、20センチぐらいの幅です。はい、で実際ね、この鉄の枠を、放り込んでみたいと思います。ド迫力です。ぜひご覧ください。
はい、ド迫力な、ね、映像をお届けできたでしょうか。で早速ね、20分25分ぐらいね漕いで上がってきました。まあ海底でもね、このような形袋が後ろになびいてるね、様子がお届けできてると思います。はい、それではね、早速この2つを釣り上げていきたいと思います。で釣り上げるのは上見てください、船についてるデデッキ、これで上げます。まあ見てください。はい、上がってきました。まずは厚切りバームクーヘンこうやってね、ビニールだったり海底の何でしょう、いろんなでゴミがねたくさんついてきます。まあ、このね、ナイロンはしっかり回収します。はい、こういうところにもね、いろんなねものがひっついてきます。まずはこれ、はい、シャコですね。シャコ食べると美味しいです。これちょっとね死んじゃってますけど、シャコで、ここにはこれヤドカリですね。ヤドカリがね、こういうところに挟まってきてました。そしてね、はい、人手もね入りますよ。人手、はい、そしてね、これもよく入ります。ウニ、何ウニか分かんないですけど、あ、落ちたこれ僕たちはね、マンガニシって言ったりします。食べるとね、結構ヌルヌルしてね、結構美味しいですよ。お酒のね、つまみに最高ですよ。はい、そしたら、実際に網を上げていきます。2つ一気に上げます。さあ、上がってきました。ショータイムでございます。おー、よいしょさあ、渡り兄来い、渡り兄見てください、これ特大サイズ。こちらシビア系かで、こっちはね、コウイか。ウミケムシです。気持ち悪いですよね。ウミケムシ。あ、出ました。ふっ。